お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっとお客様で恥ずかしいね。お疲れ。まあね、後ろのお客さんがおるもんで、しゃべりづらいね。いや大丈夫ですよ。いつもの調子でお願いします。お願いします。はい。今日は何やってるんですか。今日鉄骨の塗装ですね。鉄骨の塗装。はい。うん、これ錆止めです。なんか見られてるみたいな。そうそうそう。これ錆止めです。あ、錆止め。そうです。白いんですけど。ちょっと今日は俺専用具合通行してるから。そうなんですね。ちょっとお客さん見せる。いや。恥ずかしい。鉄骨だけ依頼したんですかこれ。と屋根塗装ですね。あ、屋根塗装。ここの。まあ錆止めってみんな赤色を想像されますよね。うんうん、なんか昔のトビさんとかでも赤い錆止めで、はいはい、で住宅でも赤使ってたんですけど、はい、今あの上塗りの色で変えて止まりやすかったりとか、うん、あの上塗りが焼けてっちゃった時に害出ないように、うん、白色、白色使ったりな、はい、とかグレーとか使ったり。あ、そう、そう。あ、はい、こんにちは。こんにちは。ちょっと動画撮ってるんでこんな変な格好してますけど、電話がちょっと説明してくる。あ、今回ちなみに営業は誰でしたか。担当、河合くん。あ、そうですね、河合さんですね。で、何社か見積もり取られたんですか。いや、たまたま新聞の広告見とって。あ、はい、新聞の一面の、はい、はい、中川郵便局で説明会があるというふうに聞いたもんで、はい、でそこで、まあ、説明を聞いて、はい、でまあ、お願いしようかなということで。あ、はい、あ、郵便局も行ったんですか。そうですね。で、何社か見積もりは取られなかったんですか。もうそこで決めちゃったみたいな。前に同じところで何件もやってもらったもんで。あ、で、そうですか。で今回決めた理由って何かありますか。いや、たまたま何件も同じところやったもんで、まあ、はい、たまには他のところでお願いしようかなということで。そういうことですね。まあ、ニルカイドホテルさんをまあお願いしたということで。金額的にはどうでしょうか。安かったですか。ちょっと前よりは気持ち上で結構安い自信があるんですけどね。あ、そうですか。やばいですよ。まあ、こうやって自社で職人も抱えてるし、うん、僕も結構現場先頭切ってで撮るんで、あ、現場出てもこうですけど塗装屋さんに頼んだんですか。前も塗装屋さんですか。建設会社ですか。工務店さんを介して、まあ、お願いしたんですけど、だいぶ値段下がると思うんですけど、そうでもなかったですか。うん、ちょっと、まあ、同じぐらいの値段だったんですけど、はい、気持ち。ああ、そうですか。でした、ね。まあ、仕事の品質は必ず、まあ、変な、まあ、はい、僕らも結構プライド持ってやっとるんで、はい、職人も今日どうですか。いい感じですか。いい感じですね。ちゃんと挨拶してましたか。まあ、礼儀正しい方で。ああ、本当ですか。じゃあよかったです。いろいろすいません、突然声かけて、ありがとうございます、はいはい、じゃあまたこれからも長い時間お願いします。ありがとうございます。恥ずかしいじゃん。結構挨拶もしっかりしていいって。本当ですか。あの、お菓子とかコーヒーとかいただいちゃって僕も。それ聞いてないね、これ。あ、それ規制じゃん。あ、ちょっと取引しちゃう。ちょっと取引しちゃう。マシュマロの禁止じゃん。そうなんですよ、いただいちゃって。そう、はい、ありがとうございます。これがもうあれですね、気になりますね、ベロベロになってしまう。あ、これね、これ最初は何、つゆが落ちないでいいので、でやったんですけどね、ボロボロになってくるともうボロボロになっちゃうね。そうですね。屋根も塗ってます。あ、屋根も塗って、あ、もう屋根も塗っててんの。はい、もう2発入ってます。この裏も塗れんでしょ、これ。これはまちょっと別途料金。まあ、塗れないですよね、これ。塗れないで、くしゃくしゃですもん、うん、全部取っちゃうかなんかしなかったもん。そうですね、塗るなら。でも今回はまあこのままの状態で、まあ、そうですね、ええ、ちょっとパーッと取るといいかもしれないですけどね、綺麗に。で、こっちのそのボルトの部分はハゲで今塗ってんだ。そうです、ローラーが入らないんで。ああ、そういうことだ。残しが出やすいんで、うん、なんで面倒ですけど一回入れて、またローラーでトントンって、あ、うん、白いところがあると触ってきます。へ、うんうん、あ、そうなんだ、はい、すごい、もう会話が流暢。大丈夫でしょ。内容もなんか YouTube で一番視聴率稼ぐ。すごい。そんなことない。たまに外すけど。これ、ね、変な養生動画失敗したね。あれ、ちょっと砕けすぎちゃう。見てもらえるだけ。まあ、偉い。さすが。上さんだけじゃないよ、シャク。
で食べたなんてギリギリぐらいですよ。まあ映ってもモザイクかけばいいでね。まあモザイクかけれて。そうなんです。モザイクかければいいですもんね。モザイクであのホームページのモザイクかけれるんで。もう見えないよね。あもう顔がかけるといいですもんね。モザイクかけれるんで。見えないよね。ちなみに今これ僕のモザイク今ちょっとテストでかけました。完全にちょっと不審者みたいな感じになっちゃいますよ。モザイクかかってますよこれ。かかってますよ。よろしくモザイク。モザイクかけてかけてるか。一辺二辺かけてるか。いやいいです。お客さんもね、いかしつつもこう3人で映れるけど、ちゃんとお客さんにもモザイクかけるちょっと絵的にどういう感じなのかちょっと聞いてね、入ってるみんな全員モザイクかかってる今もう編集者怒っちゃいますよお客さんも結構見てくれて、うん、やっぱ見積もりの依頼もこういうの見て、うん、あのちゃんとやってくれそうだなみたいな感じで依頼もやっぱ塗装って分かんないじゃないですか、なかなか。そうだね、うん、もう塗装なんかも素人なんかいくらでもやれるもんね。そうそうそう、分からへんもんね。いい加減なことやら人格改造と、ね、結局僕ら人間、うん、人間商売なんで、うん、1日2日、ま、縮めるだけで2人でもやっぱ結構金額変わってくるじゃないですか、うん、それでいっぺん痛い目に遭ったことあったもんね。本当ですか、うん、本当に。あでもそうですよね、うん、行ってください。僕もう近くにも住んでるんで家をかけようもしませんね、まあ、あそれ言うなせいかね。チャンネル登録お願いします。はい、お願いします。タイミング間違えたな。お願いします。もうちょっと定期的にね。そうそうそう、チャンネル登録ね。はい、あと LINE アットね、最近ちょっと近いと思うんで LINE アットも友達にぜひなってください、ね、あそうなんですか。 LINE アットやってぜひ。へえ、1万円もらえる。1万円もらえる。1万円 LINE、 あそうですよ、 LINE アット友達になったら1万円もらえますよ。商品券、あの携帯で LINE で、うん、練り替え道場って検索すると、うん、会社 あの LINE アットっていうのがあるんですよ、うん、まあ、ぜひ登録してくれたら1万円商品券がもらえるんで、本当ですよ、これ本当に配って誰でもですか、うん、誰でももらえる。その代わりあれだよ、そこら辺のコンビニとかで使えないよ。あ会社の中でしか使えないけど次の講師とかでも使えるんで、ぜひ使え、もうこの講師もこの講師も使えるのかな、終わってないやつは使えるんで、ぜひまたやってもらうと。あの定期的に案内とかちょこちょこ来るんで。あそうですか。なんかお得な情報とか、リフォームも結構今やってるんで、うん、リフォーム情報とかも結構、うん、なんかちょっと CM 動画見えるの、はい、リフォームやってみえるの。まあそうですね、まあ、今まだやり始めてまだその間もないんで、うん、担当一人しかいないんですけど、だけど結構まあ今までのお客様から依頼を受けて、うん、結構今まではもう断っとったんですけど、うん、結構やっぱり依頼されること、うん、ぜひもうなんか信用できるところで頼みたいで、どっか知り合い紹介してってやっぱりやれるじゃないですか。そう、もう今テフィロ君、いやそうありがとうございますありがとうございます。次のねリフォームいただくっていうのは、うんうん、僕らもありがたいし、あね、やっぱりまたいい風にやってもらえば、また次はまたお願いしたいな。そうですね、きちんとこいつらはちゃんとやってくれるな、ね、信用できるなぁ、うん、なれば、うん、あの年に2回ぐらいは案内来ます。あ、そうです、ね、手直しとか気になってるとこあるんだったら、うん、行ってくださいねっていう案内が来る。ああ、郵送かなんかが、ね、そうそうですね。あそうですか、はい、それだけはやってもらった方が、うん、はい。これ鉄骨を塗る時のなんか注意する点とかなんかあるんですか。はい、注意はもうまずケレンですね。ケレン、ケレンが一番大事です。ケレンっていうのは何ですか。サビが花が咲くとか言うんですけど、はい、よく開くんですよ、錆びたのが。前の塗膜が開いてきて、ま、もうこれないんですけど。あ、ないんですか。削っちゃったんで削っちゃったんでないんですけど、そこアップにしちゃった、はい、それでなんか錆びてる分でよくなんかめくれてるじゃないですか。あ、はい、あ、それを取ってくるの。そうです。ヤスリ、何普通なヤスリじゃない、なんていうの、ペーパーとか、うん、あとマジックロンっていうたわしの親分みたいなやつとか、あと刃物、皮付きっていう刃物、うん、で削っていくんですけど、うんうん、それをおろそかにしちゃうといくらいい塗料を塗ってもそこからめくれてきちゃう。めくれてきちゃうよね。めくる作業だよね。そうです。スポンジペーパーとかあるんだ。はい、あ、それです。これだね、はい、これもちょっと硬いよ。ザラザラしてる。いや結構これあれだよ。これがめくり、音聞こえるでしょ。本当ですね。ワイヤーブラシ、ワイヤー、これも全部ケレンだね。へえ、もう悪いとこないか。そうですね。じゃあちょっと俺頭削ってみる。髪の毛削ってみますんでこれ以上なくなったら困っちゃう。いや、ピコハンマー、ピコピコハンマー。これでももう本当にワイヤーブラシだわ。本当にもうこれもうすごい結構これ音聞く。あ、結構もうがっつりですね。めくれてくるでしょ。はい、本当だ。これもそうだよ、結構たわしって言っても。あ、本当だ、同じ音がする。ほらもう粉吹いてるでしょ。本当だ、わーっとほらもう全然きれいになってきてる。で結局こういうの取ってくるんだよ。これもこれ俺初めて見たけど、スポンジのたわし。あ、そういうこと。ペーパーにスポンジつけて持ちやすいようにしてくれてんだ。柔らかいんだよ。あー、紙だとね。そうです。あ、指の形にしか入ってかんけど、
なるほど、考えたね。最近出たのこれ。昔からあるの。昔からあるみたいです。へえ。卵の懸念とか。ああ。ガムがいっぱいあるじゃないですか。ああ、いいね。そういう時にいいな。ほら、紙だとあれだもんね。隙間にスッと入るってことですか。そうそう、スポンジなのである程度こうやって指でやってくるし、あ、紙なんですよ、ほんと偉いんだわ、あれ、ね、めちゃくちゃ偉いよね、俺あんまりやったことないけどこれいわゆるお好み焼きの道具。なるほど皮好きね、これこんな感じだわ、道具はね。まあ、これがプロっちゅうもんじゃない。なるほど、うんね、こういうのでめくってくってやる。そうです、ね、ことですね、うん。なるほど。真剣な話はまあどうでもいいんだけどね真剣な話すると出てカットされちゃうからね俺じゃあ今日は中川区、はい、で鉄骨の塗装ですね、はい、についてお送りいたしました。せーの、また見てねー。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、どうですか。もう一人で久々の動画登場だったね。そうですね、社長と一緒に久々でちょっと緊張しますなんか撮るじゃないですか、うん、最初の方ほっぺたが痛くて、あ、変な、なんで顔引きつっちゃうじゃないですか。なんで緊張して。あ、今日、いや最初そうだったんですよ。で、慣れたと思って、あ、今日なんか社長来たらちょっとほっぺ痛い。久々にこの学校で来たし、ほっぺ痛いですこれ初見やない、この学校。そうですねそうだよねもうだからこれ結構まあ評判いいのか悪いのか分かんないけど、よくも悪くもなんかいっぱい書かれてるからぜひこれね見たらチャンネル登録お願いしますね、はい